絶対間違ってるよね、この道。どこか前から車来ないでね。巻き割りしました。フェザースティックこんな感じ。
茶を焼酎のお祝いにします。たっぷり入れるのが美味しいのね。ちょっとないけどこれが美味しい。美味しい。栗焼酎、栗焼酎、栗の味するかな。ちょっとおやつ食べるわ。あ、お腹鳴った。空いてるわけではない。え11時なの？10時じゃないの？私今10時かと思ってた。11時じゃん。もう寝なくっちゃ。テントの中は 12.1 度。12.1 度らしいです。おやすみなさい。おはようございます。今7時42分。気温は5度です。